ゴールデンウィークといえば、にゃんこの攻略進めないと、いつもやってるだろ。正月、盆も関係なく投稿しています。1ヶ月ぶりの狂乱祭、1日目は攻略済みなので、明日に備えます。頑張ってチケットを10枚貯めました。チビキャラもいいが今はアイテムだな。猫盆来てください。経験値が一番必要ないんですけど、ステージ攻略すればいいだけの話だからな。初ゲット。経験値そんなに食わないからユーザーランク上げやすくなるな。まあ成長しても使い勝手に困る子ですが、猫盆正直嬉しい。大狂乱で必要だからな。これも初ゲット。本格的にレアを育成しないといけないな。海岸して力を発揮する子だからね。海岸攻略成功したら初の波動無効キャラになるな。まあ簡単には攻略できませんけど、なかなか来ないものだね。どうせ暇なんだし、かぶったよ。プラスが増えてよかったな。デハレジェンドを進めます。統率力半分のうちに攻略をしていこうかなと思ってます。でもこのステージむずいぜ。アイテムなしで攻略できたら神業です。猫盆とニャンピュないと難しすぎるんだが。アッキャットマン入れてなし。エリザベスどうやって倒すんだ。もう10秒過ぎたよね。まあやってみるか。ハリケーンでメタルサイボーグを倒せなかったらおしまいです。ハリケーンの射程の方が長いので、壁で守って少しでもダメージを防ぎます。まあ実際はこの後白い敵の集団が出るから、ダメージ少なくしても足止めにしかならないんだけどな。このステージは白と黒い敵、メタルとエイリアンが出てくる複合ステージ。最初は壁を出してウルルンで吹き飛ばしながら貯金。カンガルーを1突きでも倒せば、お金がたくさん入るんだけど、猫盆使わないとこぼれてしまうんだよな。手持ちのキャラで攻撃回転を考えるとウルルンしか思いつかなかったので、さあここからが大変。できるだけ出してはいきますが、黒い敵の集団だな。ボンバーを準備したけど数多すぎ。中井くんがいるから厄介だな。最初のお金を全部貯めて黒い敵相手に使っていかないと。あ、非常にまずい。負けだな。操作が追いつかなし。持ちこたえてる方だが。アイテム必須だな。今は猫盆使えなし。こんな時はガチャを回して心を沈めよう。損してるわけじゃないですが、やっぱアイテム欲しいよな。今度こそ。なあ、これは、チビ猫ごたー。ランク上げのいいキャラだな。あとチビタンク欲しいな。アイテムがメインだからな。初期経験値280。美味しい。ラストは何が出るかな。経験値ですか。スピードアップよりは当たりだな。周回を視野に入れましょう。今度はニャンコガチャ。10枚貯めてからやった方が、実績に余裕はないもので、強くなれるチャンスがあるなら。にゃんこ砲チャージ。特に急がない施設だな。だがこれで上限、おめでとう。微妙です。さあ今度は何が出るのでしょうか。微妙すぎて泣けてきます。ランク1上がったと思っとくか。強くしてももっと使い勝手のいいのがいますから。だがコスト300円。微妙に高いんだよね。さあ今度こそ。なあ。いえもうすでにお腹いっぱいです。基本を強くしてもなあ。できれば今は青玉が欲しいんです。結構プラス値高いな。でも猫。さあ次こそは何かっていうより青玉。巨神。最終的には強くなってほしいですが今は微妙。プラス30は欲しいところだもんな。ではいよいよラストです。
どうか恵まれないこの私めに奇跡をお与えください。バカ野郎。にゃーはっはっは。素晴らしい。どんな言葉も慰めにならないから書けないぜ。今日はこれから回るところを回って、猫館回収とチケット入手します。女優は持ってませんが、勝てば猫館と統率力回復。それでチケット入手します。このステージ、浮いてる敵と天使が同時に出てくるので、キャットマンどっちがいいか悩みましたが、浮いてる敵を優先します。それ以外にも厄介な属性はいるようだな。よし、売らなきゃよかったね。どちらにせよ育成が大変だからな。超激レアなら自動とか上杉謙信がいいんじゃないか。黒い敵対策もそうだけど、星付きの対策も考えないといけないね。バリアブレイカーだけならにゃー少佐がいるんだが、射程と攻撃数は申し分ないけど、確率がね、城を叩くまで倍速します。赤い敵も出てきて対策はやや難しめ。メタルとゾンビ、エイリアン以外出てくるみたいだな。まあ厄介だよね。衝撃をもう少し欲しいところだが、今はガオが欲しいかな。器用貧乏だがいいのか。アスチャンネル間違えた。失礼しましたー。まあなんというか、ごめんなさい。まあ女優ですが、マッチョに変貌しています。敵だとものすごく強いけど、こちらが使う分にははっきり言って、弱い。ニャンコンボで体力を上げることができますが、そのために貫通買うの大変だもんな。メリットは暴風一家より1枠少ないので、編成の自由度が高いことです。そう考えるとこいつも捨てたもんじゃないんだが、猫館に余裕がないと無理な話だな。今イベントオールスターズが終わってしまったので、レジェンドを周回して経験値を蓄えてはいますが、どっちかってエストドロップアイテムや猫館などが主役になってるよ。まあ金額が一桁二桁違うからな。また近いうちに来てほしいもんだ。持っていないキャラの海岸は猫館と統率力しか、旨味がないんだよね。逆にキャラ購入しなくても挑戦できるから、ありがたい収入源ではあるな。今回ガチャ初回750個になってくれたおかげで、次の超猫祭11連できます。まあ狙いは決まってるんだけどな。しかしこのステージって復讐の敵が出てきて、攻略が面倒です。ルガ族なんてどうよ。属性関係なく大ダメージだぜ。強いし使うときは使いますが、ピーキーすぎるんですよ。再生産遅すぎるし、育成も大変だった記憶があるんだけど。じゃあダイナマイスだな。特にニャンマは使えるぜ。十分承知しております。超激レアもいいけど、激レアとレアも欲しいものがあるんだよね。まあその話は十分聞いたよ。ニャンコ等を進めるのにどうしても欲しいキャラだもんな。ニャンコガチャで引くのは初回750個の時に絞った方がいいね。一番の目的は種類を増やすことだからな。あとは経験値を貯めて育成すれば、大体は攻略できるんじゃないかな。まあ相応に使えるキャラは持ってることだしな。それに色をつけるのが今度のガチャの目的。かぶりはパーフェクトとマキシマムは歓迎しないといけません。まあできれば目的のものを入手したいよな。無課金ではある意味悲願。さあこの時を乗り越えて、少しでも準備しましょう。敵が出てきて困ってますけどね。なかなか終わらないな。ガネーシャ2体いるから、もうすぐだよ。やっぱりレベル30にしないか。今度のガチャ次第で決めます。経験値は限られてるので、配分を誤ると泣くことになりますから、どこかで攻略できて、経験値がっぽり取れるとこ探さないとな。極むずさえ攻略できるかどうか怪しいから、それにアイテム使っちゃうし、目下の悩み多すぎだな。勝利ー。猫館たくさん集めるんだ。あって困るものじゃないしな。本日の成果は、大きな成果は上げられなかったな。これからどんどん上げていきますよ。まだ2ヶ月経ってないんですから、ご視聴いただきありがとうございました。また見てくださいね。
明日は大狂乱がいっぱいです。アイテム集めないとな。